はい、こんにちは、ゼロです。さあ、Z8、皆さん、どうしましたかね。はい、待っていた方は、まあ、購入予約をねされた方もいらっしゃるんじゃないかと思いますが、私もね、昨日予約始まりましたけれども、まあ、仕事中だったんでね、さすがにその予約開始とともに、ね、予約の手続きはできないんですけれども、まあ、仕事から帰ってきてね、早速予約をしました。はい、でまあもう気が早いですけどね、液晶に貼る保護ガラスね、保護フィルターもこれすでに購入しました。これ Amazon で買ったんですけどね、これ Z9 用って書いてありますけど、まあ、液晶も同じなんで多分使えると思うんでね、これ購入してもうありますね、すでにね。はい、あとは本体が届くのは待つのみなんですが、はい、まあ、非常に楽しみですね。はい、でまあそれはまあ、さておきね、まだ Z8 発表になって発売にはなってないんですけど、はい、ニコンのね、開発陣としてはもうすでにね、別の機種、次の機種に取り掛かってると思いますので、まあ、私個人的にね、じゃあ Z8 リリースされましたと、じゃあ次どうするかと、どういったものが待望とされてるのかというようなところで、私のね、まあ、希望というかね、そういったところも含めてちょっと話していこうかなと思います。これもね、まあ、皆さん人それぞれこういったものが出てほしいなって思いはたくさんあると思いますけどね。はい、で一応現状ですね、 Z8 が発表になったことによってニコンのミラーレスとしては8機種ですね、全部で8機種ということになりました。フルサイズと APS-C のものを含めてね、フルサイズ機が5機種で APS-C の方が3機種と、まあ、いろいろとその用途だったり、コンセプトの違いによって、まあ、これだけの機種に今なったということですね。で次ですね、まあ、フルサイズと APS-C で、まあ、分けて考えた方がいいと思うんですが、まず APS-C の方からいくとですね、もうずっと言われてるのは、Z50 の、まあ、上位モデルですね、もう D500、レフ機の D500 ですねの、正当な後継となる、まあ、オートフォーカス性能に長けた APS-C 機ですね。これはもうずっと言われてる話ですけど、まあニコンさんから現状まだそういうふうな評価を得られるような機種は出ていないということですね。なのでまあ APS-C ってなるとね、センサーが当然新しいものを開発しないといけないと思いますんで、まあ、その辺でね、どうしてもやっぱり時間がかかってるってことじゃないかなと思うんですけどね。このセンサーに関してもね、前回の動画でも言ってますけど、現状ニコンのね、こうなんていうかな、製品版として、まあ、リリースできているセンサーっていうのが、まあ、いろいろ開発はしてるかもしれないんですが、 Z9 および Z8 に搭載されている積損型のセンサーしか現状ないということなので、その辺はね、まあ、ニコンさんとしては結構辛い部分というかね、苦しんでる部分かもしれないですよね。まあ、それによって製品展開が結構制限される部分もね、あるかと思いますんで、なので、まあ、APS-C ってなるとセンサーそのものがね、サイズも違いますからね、そういった意味で、まあ、後回しになってるって可能性もありますよね。なので、まあ、噂にはずっとなってますけどね、例えば Z70 ですよね、であったりとか、なんかそういう噂も一時期出てましたけど、まあ火のないところに煙はみたいな話もあるので、なんかそういったコンセプトというかね、そういうなんていうかな、計画としてはあるのかもしれないですけどね、ただ現状としては出てきてないと、これはまあ待ち望んでる方も多いでしょうね。でまあやっぱり気になるというかね、やっぱり次にどうしてもフルサイズ機の側で展開してほしくなって、まあ、待望としてあるのはやっぱり Z6-2 と Z7-2 のさらなる後継ですよね。これも出て結構時間経ってますからね。なのでこれの後継機をどうするかというところがやっぱ気になるところだとは思うんですよね。で、まあ、ちょっとそれと別で付け加えると、ZFC ですね、まあ、これは APS-C 機ですけども、これのフルサイズ版ね、これもやっぱり、欲しいというかね、まあ声がねそこそこ出てたりはしますよね。私個人的にはこれ全く興味がそそられないんですけど、はい、まあ、私個人的には ZFC 買うくらいなら Z50 また買うかなって感じしますね。はい、まあ、なぜかというと、まあ、グリップですね。グリップがどうしても ZFC の場合はね、後付けになっちゃいますし、それはそれで別で買わなきゃいけないですからね。やっぱりちゃんと撮影するってことを考えると Z50 かなって自分は思いますし、やっぱりね、もともと所有していた機種ということもあって非常に良かったっていうのは、今でも何ていうかな、体感としてありますんで、やっぱり Z50 かなって感じしますけどね、今のところはね。はい、
出てくれば出てきたで、その ZFC の、フルサイズ版ね、はい、まあ、そのデザインっていうところに惹かれて買う方もいらっしゃるかと思うんですが、まあ、どれだけ売れるかってところもね、問題にはなってきますので、まあ、そこをニコンさんがどう捉えるかだと思いますが、うん、やっぱり一番現実的なのは6272の後継ですよね。この辺をどうするかってことになってくるかとは思うんですが、ここでもうあの動画の本題に入っていくんですけど、私個人的には、今もねこの Z8 っていう製品が出てきたことによって6シリーズと7シリーズの位置づけっていうのがある程度明確になってきた部分もあると思うんで、まあ私なりに考えるところでいくと、スタンダードはやっぱり Z6 系ということになるのかなって気しますね。で現状2450万画素の Z6-2 ですけど、これを、まあ、おそらく α7-4 ね、まあ、あれと同じような形で、まあ、3300万画素台で出してくるのではなかろうかというのが、まあ、私が考えているところですね。もしくは画素数的には大体この辺2000万画素台で据え置き で Z8 と Z9 は積層型ですけど、6系と7系とは裏面照射型ですよね。これで出すというところで、なんていうかな、そのコンセプト的にはっきり分けてしまうというのが、まあ、いいんじゃないかなと思いますよね。でなので、Z6 系をスタンダード機にして、 Z7 系を、裏面照射型で、まあ、例えばソニーのセンサーなんかを使って、R5 なんかにね積まれてる6000万画素台のものを出すとだったらすごく面白いのかなと思うんですよね。例えば野鳥撮影、私なんかだとですね、今現状は Z8 の方を選択しましたけど、 Z7 後だとね画素数が変わらないですけど、オートフォーカス性能がねはるかに優れてる Z8 の方を選択しましたけど、例えば Z7-3 がね出てきて6000万画素、まあ、例えばソニーのセンサーだと6100万画素とかね、ああいうセンサーを積んできて、なおかつ取り瞳 AF なんかついてるとかってなると、もしかしたらそっちをね、まあ、選択するっていうことも、まあ、あるかもしれないということですよね。なのでそのソニーのやっぱり今出てる R シリーズですよね、6000万画素台っていうのに、憧れを持ってるというかね、まあ、それをニコンで出してくれないかなって思ってる現ニコンユーザーっていうのも結構潜在的に自分は多いんじゃないかと思うので、その点をね7シリーズで展開していくと面白いんじゃないかなと思いますよね。 Z9 がもう4500万画素台ってことで、これが基礎になってしまったんで、基準になってしまったんで、これはね 8K が、まあ、撮れるってところがもうどうしても画素数的に必要になってきますからね、はい、なので4500万画素ってところがもうフラッグシップがその画素数で出てきたってことは、まあ、それがスタンダードになったということはね、まあ、これも以前話してますけどってことなので、まあ、Z7 シリーズはそれを超える、高画素機と、うん、もちろんセンサーは積層型じゃなくてもいいと、裏面照射型で高画素っていう展開の仕方はすごくありかなと思うんですよね。で Z6 は、まあ、現状のスタンダードとしての地位をそのままにするか、もしくは動画機としてね特化させて、α7 の S シリーズみたいな形でね1000万画素台、うん、1200万画素でしたっけ、ああいう風な機種にするもよし、まあ、Z5 がねあるので、これをまあ生かすか殺すかって形になってくるとは思いますけどね。私個人的には Z5 はなくなる方向でいくんじゃないかなって気がするんですけど、どうですかね。一応末尾の数字なんでね、別にこれが抜けたところでラインナップとしてね、そのなんか歯抜けになるっていうこともないですかね、数字的にね、はい。なので、まあ、5は自分はなくなっていくんじゃないかなとは思うんですけど、どうですかね、これはね。もしくは別の形でね、スタンダード、もしくはフルサイズ機の入門向けモデルって形で、まあ、比較的、なんていうかな、熟成された、こなれたセンサーを使って出していくっていうことも、まあいいかと思いますしね。ただ、まあ、位置づけとしてちょっと微妙になってきてはいますよね、Z5 がね。はい。なので、まあこれまで、まあ、なんだろう、どちらかというと、Z6 と Z7 に関しては、動画機と、まあ、高画素機、静止画の高画素機っていうイメージだったんですけど、 Z7-2 がね逆に8-9 とね変わらない画素数になりましたんで、まあ、さらなる高画素機っていう展開をするということで差別化を図るのと、まあ、Z6 をね、まあ、スタンドドッキにするならば画素数据え置きでどうするかとかね、うん、もしくは、画素数をね
α7-4 みたいにちょっと増やして、まあ、クロップしても使えるようにするとかね、なんかそういう風な展開をするのか、はい、まあ、いずれにしても、まあ、センサーがどうなるかによってちょっと展開方法が変わってくるような気がしますけどね、まあ、ニコンさん、まあ、すでに開発はね取り掛かってると思いますので、どういう風なものが出てくるか、はい、まあ、Z8 もね、言うても価格出てきましたけど、やっぱり50万ちょっとしますからね、やっぱりどうしてもそんなポンポン買えるようなものではないので、うん、まあ、それでいくと Z6 と Z7 の価格帯っていうのもだんだん見えてきたような感じしますよね、まあ、Z6 は20万から30万ぐらいで、 Z7 がまあ40万円台と、うん、で Z8 が50万円台で、 Z9 は70万円台になるのかな、ちょっとさすがにフラッグシップなんで上がりますけど、という形でね、まあ、価格帯のお墨分けっていうのも、まあ、されて、展開されていくってことでしょうね、はい。私が一番気になっているのはやっぱり Z7-2 の後継がどうなるかですね。ここがさらに6000万画素台っていう形で、まあ、リメンション車型でいいんで出てくるようであれば、非常にちょっと面白いんですよね。なんか、それはそれで欲しくなってきますけどね。うん。まあ、例えばトリミットミエーフとかね、ついてなかったとしても、なんか風景撮影とかでね、なんかすごい解像度のある写真が撮れたりしそうなんで、その画素数の数値だけで見るとね、はい、非常に面白そうなんで欲しくはなってきますけどね。って形で、まあすでに Z8 がね発表になり、まだ発売はされてないんですけれども、その次がねどうなるかというのも気にしてらっしゃる方も多いと思いますので、そういった話でね、まあニコンどんどん盛り上げていこうじゃないかということですね、はい。うん、まあでもどうなるか本当に気になりますよね、これね。まだ何も当然ですけど、噂も何も出てきてないですからね。はい。まあ、後継機は当然出るでしょうけどね。後継機が出るは出るでしょうけども、どうなるかというところですよね。はい。ってことで今回は、ニコンね、次の一手どうするというお話でございました。はい。そういうの考えてると、なかなかね、楽しくなってきますね、またね。はい。ということで、今回の動画はこんな感じで終わろうかなと思います。また次の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。